また新しい景色が見えたね。研鑽に終わりなし。やるな。だがまだこれからだ。さっきよりさらに。すごいね。まだ先があったのか。でも届けます。私たち全員でなら。ああ、こうなりゃとことんやってやろうじゃねえか。お前もお前だ、ルネ・キンケイド。常に策を巡らせ、あらゆる事態に備えてたショーワル会長がなんで言われるまま従ってやがる。そしてあんたもだ、ロイ・グラムハート。今日この日を発射日にした理由、アニエスの誕生日ってのも関係あるんだろう。多分あんたはただの親バカだ。計画ってのも娘を第一に考えてだろうが、だったらなんであいつにそう言わない。たった二人の家族同士、どうして腹を割って話さないんだ。私はまだ遅くありません。あなた方は十分話し合えるはずです。それにルネ、私もバンに同感よ。私たちのよく知っているあなたはそんな殊勝な性格じゃないでしょ。ふん、随分な言われようだな。だがお前たちが俺の何を知っている。カウントダウン開始します。バン、ジスネフ。残念だが、もはやサイは投げられた。これよりレーバテイン計画最終フェーズを開始する。
私という人による観測の結果か。キャリバーのセンサー一時遮断、想定されていた通りです。プロメテウス4とのザイファリンク開始。エクスキャリバーとの同期を最優先せよ。合わせて偽装映像の準備を。プラン A から F まで即対応するぞ。聞こえますか、エミリア少佐。どうか返事を。エミリア・ハーリング少佐。こちらエクスキャリバー航空宇宙軍、エミリア・ハーリング少佐よ。現在高度25000セルシュ、大気圏を突破した地点に到達したわ。どうか見てちょうだい、私たちが今までどんな場所にいたのかを。地上で見ていた満天の星々は確認できず、それどころか七曜星も月も太陽すら見えない。予測は聞いてたけど、エイドスはどこにいるのかしら。あれがゼムリア大陸。よかった、ちゃんとあるわね。それまで嘘だったら、さすがの私もおかしくなってたかも。映像が復帰しました。無事宇宙空間に到達したようです。人類初の偉業達成ですが、エミリア少佐は大丈夫でしょうか。嘘だろ、こんな。ヤン兄さん、これって予測の範囲内だ。何らかの仕組みにより閉ざされた世界、そして我らが死、ハミルトン博士が隠し続けてきた真実の一端というわけだ。もう一人の俺たちが見たかもしれねえ世界の真実。そういえばラトウヤ殿から預かっておったな。これがリンゴさんが追っていたエリュシオンが届かなかった先。レーバテイン計画関係者並びにアークライド解決事務所、あとは一般向けの偽装映像じゃなくてこちらの映像を覗き見ている勢力の皆さん、少なくとも世界が嘘じゃないなら、私たちはちゃんと自分の仕事をするだけよ。思うところはあるかもしれないけど、まずは最後まで見届けてちょうだい。
座標ゼロ地点を確認。これより最終フェーズに移行する。行くわよエクスキャリバー、閉ざされた未来を切り開くために。エミリア少佐、無事だったようです。今まさに初の有人宇宙飛行を開始しました。それにしてもすごい、こんな機体を開発していたんですね。今入った情報によると機体名はエクスキャリバーとのこと。開発経緯は気になりますが、今はただ夢のような時間を堪能させてもらいましょう。なんだありゃ、とんでもなさすぎだろ。リアルタイムの偽装映像も含めて恐れいるくらいの周到さだけど。へえ、私が指南した時よりもさらに加速性能が上がったみたいだね。ああ、昨日クロンカイド教授がブースターの出力効率を改善したそうだ。ってあんたらも把握済みなんかい。でも本当なんですかこれ。太陽や星が存在しない、だったら僕たちが見ているのはまさか大陸外縁の海の果てみたいに。いくら行けども果てがない海域、未だ科学で解明できない領域ですか。このゼムリア大陸そのものが確かに存在するのは間違いなさそうだが。それでも有史以来私たち人類は何かに偽りの空を見せられていた。それをエルメスさんが目視することで偽装されていない映像がやっと入ってきた。ああ、そういうことなんだろう。そして一般市民には真実を伝える必要はないって方針らしいな。当然だろう。伝えたが最後、全国民、いや全人類がパニックになりかねん。その意味でハミルトン博士の配慮は間違いなく人類のためでもあったのだろう。もっともことを成し遂げた暁には何らかの形で伝えようと思っているがね。計画が成功し、剣による神殺しを果たしたら。座標ゼロ手前、100セルジュの地点に到達。予測されていた歪みを確認。全センサー機能開放。プロメテウス4による処理を開始。ザイファリンクによるパイロットとの共鳴同期も開始。人の目であるかないか決まる。最初聞いた時はどういうことって思ったけど、なるほど、こういうことね。この上ない感じで納得がいったわ。第19999期終局段階、グランドリセットの最終判定プロセス起動。人種による大気圏離脱テクノロジーの到達を確認。収集した地上観測ステータスを精査、新地へと変換開始。1080時間後に予定していた第2万機グランドリセット発動を前倒しする。推定45分25秒後、迎撃シークエンスを起動。
レーバテイン計画最終フェーズ、目標時の司法、レーギャルンの箱を完全機能停止せよ。イエス、ミスタープレジデント。最終フェーズを開始する。エクスキャリバー AX 目標攻撃開始。アンサナー、1から8まで発射。全飛行艦隊と師団備えよ。降りてくるぞ。イエス、コマンダー。インデペンデントアンサナー、1から8番を発射。第1から第5飛行艦隊、全空挺機甲師団は上空からの進行に備えてください。エミアンサラー全弾、目標へ戦車。デミアンサラー全弾命中。目標の構造体の一部が露出。ようやく現れたか。ちょっと待ってください。あの銀色のはともかく、今のミサイルはリアクターウェポン。聖魔剣とやら抜きでも起爆可能な実行シークエンスを依頼されてな。結果として真空無重力という条件なら起爆できる爆縮レンズを開発した。時間がないとはいえ、今回の計画にはまさにおあつらい向きの仕様となっただろう。地上で使用できるものではないので、各国には何とか納得してもらうつもりだ。どの口が。あんだけヤバいもんを裏で作ってやがったのかよ。しかもあちらの方は今のミサイルどころではありませんね。サイズは10倍近く、威力は1000倍といったところか。計画の要請に従い24機を完成、必要に応じて順次打ち上げる見込みだ。ヤン兄さん、クソが、おかしな仕様だとは思ったが。是非はともかく手段は選べねえ。つまりはそういうことなんだろう。でも向こうもタダでやられるつもりはないみたいだけど。あの新型がそれに地上に降りてくるつもり。そのためのザイファ企画による管制システムにあらゆる角度で行われた AF シミュレーションだ。こちらも支援する。修行の成果を見せてもらうよ、少佐殿。ええ、剣たち到着までの時間はバッチリ稼がせてもらうわ。あなたやカシム主任、帝国の英雄たちに付き合ってもらった借りを返すためにも。
してください。星々、まるで流れ星になったみたい。ゼムリアの大地も見えるわ。まさに女神の奇跡の賜物でしょう。広域空間シャード展開。エミリア・ハーリー、押して参るわ。見たことのない空を。焼き尽くせ、クリムゾンストーム。そこ。地方のガーディアン。でもハートがないならお呼びじゃないわ。それそれ。偽りの天蓋をフルスロットルでぶち破るまで。焼き尽くせ、クリムゾンストーム。Thank you.
ちらプロメテウス4感染ホロー、アンサラー1から8大気圏を突破し順次到着。アンサラー1、2防御フィールド展開しゼロ地点に誘導します。ええ、最速でお願い。このままロックオン誘導を続ける。やっと姿を見せたわね、人類の火星。時の司法レイギャルン。なるほど、確かに箱だね。レイギャルン、さっきも聞いたけど、リベールとクロスベル、帝国でも現れた司法と同じ。だがそれらよりさらに謎めき、教会でも長年封じられ続けていた名前だ。悪魔について記されたエゼルキ同様、非公開の下典、非ありくときに唯一ある。そして人のゆりかごにして牢獄である箱を唯一壊せる剣の名がレーバテインでしたね。そう、つながるのですか。聞いてやがる。逆にあの反応兵器の1000倍の威力でも一発では無理ということね。人類の英知が作り上げた剣、それによる神殺しってやつか。ああ、恐れ多くはあるが、だがなんとかなりそうだな。アンサラー7、8、同時ロックオン。これでラストよ、沈みなさい。センサー復帰、解析を開始します。マルルック社危機管理 AI が判定、時の司法レーギャルン完全機能停止。レーバテイン計画ミッションコンプリートしました。やったぞ！
俺たち人類の勝利だ。私たちこれでちゃんと明日を迎えられるのね。やったか、エミリー。似ているが違う。マルルック社、危機管理 AI にエラー発生。拡張観測機に異常を確認しました。直ちに取り外してください。このままでは。迎撃完了。プロセスを継続再開する。グランドリセットまで残り15分02秒。うろたえるな。エクスキャリバーの位置特定を急げ。ダメです。大気圏突入時にロストしました。それと降下していた機動兵器が一斉に引き上げていきます。助かったのか。そんなわけないじゃない。邪魔する必要もなくなったってことでしょ。エクスキャリバー抜きでは命中率は下がるが仕方あるまい。アンサラー9から24、前段を持って二次攻撃を開始する。今のはバベル事件の元凶でもあったという機体か。うん、形状が違う。でもどこまでも本物みたいな。エミリア少佐。はっ、一瞬の隙を突かれやがったか。でもあっちの方って北西方向ってことは、これにて終幕か。へこんで。
どうして、私たち夢でも見てたんですか。いえ、おそらく現実でしょう。夢よりもはるかに決体みたいやけどね。いつの間に。これはクレイユ近郊にかつて存在していたという。溶けて一体化してるけど、このフレーム形状は間違いなく、あの新型 AF エクスキャリバーと同じようだ。10年前に回収したんと同じ。つまりはそういうことやったんか。ええ、あまたのアーティファクトと同様、今回ループにおける失敗の証でしょう。あとは彼女次第です。